いや、どうも、僕が乗っていたと。としみつさん。昔僕らがやったくしゃみリクチャレンジというものを覚えてるんですよ。挑戦したんですけど、結局習得して、としみつはね、テレビにも出たわけですよ。僕はもうね、もう得得したわけですよ。そう。後々僕も練習してできるようになって、もう二人ともね、普通のくしゃみリクチャレンジができるということで、今回ワンランク上のやつ、熱々くしゃみリクチャレンジをしていきたいと思います。湯気が尋常ではない。なんかもう膜できてるんですよ、牛乳が。今回こちらのカップに熱々の牛乳を注いで、一口に含んで、それをここに置きます。で、くしゃみをして、口から牛乳を吹き出さない。そしてさらに、くしゃみで、揺れたらこれが落ちて熱々になってしまうので、揺れずに、すべての2つの牛乳をこぼさずに、くしゃみできたら俺は勝ちということでございます。させろわ。一回普通のくしゃみ力やってみる。だってそれできなかったら話になんないからね。で申し訳ないよね、なんかもうブワー見せれないっていうのが。貴様本番の緊張感が大ならばそう、慣れたね。もう、本番行きましょう。俺、もはやここが熱すぎてもはやここが熱すぎて、もう全然乗せれないんだよ。チンチン、カップの底がチンチン。いきまーす。さあ、くしゃみが出るときに手を挙げて。えぐいことになっちゃったもう情けないですよ、さすがに。テレビにはね出たんだからこの芸あるので。サマーズさんに申し訳ないね、今。本当だよ、サマーさんこれやってくれたんだからね。俺はもうこれでくしゃみしてこぼさず言ってやりますよ。見ててください、サマーさん。もう一回出演のチャンスを。でももうねえけどな、本当に。終わったの？終わったでしょ。いや、すごかった。でも俺、傾く瞬間、なんか超俺スローだったよ、今。いや、欲しい。今のはもうほぼ成功って言ってもいいぐらい。難かった。自分たちが考えた技が考案者を超えていった瞬間でした。これできる人を募集しています。前回もすごいね、くしゃみリクチャレンジの動画みんな上げてくれたんで、今回も熱々くしゃみリクチャレンジぜひ動画をアップして僕らに自慢してください。自慢してください。もうできた人がいたらさ、ここに呼んで勝負するとかもしたい。ちょっと俺今思った。ちょっとあるよね。できた、もうそれまでに俺らもちょっと練習しとくんで、もう直接対決しましょうよ。ということで挑戦者募集しております。動画撮ったらぜひ僕らに送ってください。以上、動画まででした。バイバイ。片付けよう。いや、すごかった。でも俺、傾く瞬間、なんか超俺スローだったよ、今。いや、欲しい。今のはもうほぼ成功って言ってもいいぐらい。難かった。自分たちが考えた技が考案者を超えていった瞬間でした。これできる人を募集しています。前回もすごいね、くしゃみリクチャレンジの動画みんな上げてくれたんで、今回も熱々くしゃみリクチャレンジぜひ動画をアップして僕らに自慢してください。自慢してください。もうできた人がいたらさ、ここに呼んで勝負するとかもしたい。もはやここが熱すぎて、もう全然乗せれないんだよ。チンチン、カップの底がチンチン。いきまーす。さあ、くしゃみが出るときに手を挙げて。えぐいことになっちゃったもう情けないですよ、さすがに。テレビにはね出たんだからこの芸あるので。サマーズさんに申し訳ないね、今。本当だよ、サマーさんこれやってくれたんだから。すべての2つの牛乳をこぼさずにくしゃみできたら俺は勝ちということでございます。させろわ。一回普通のくしゃみ力やってみる。だってそれできなかったら話になんないからね。
で申し訳ないよね、なんかもうブワー見せんないってのが。貴様。本番の緊張感が大ならそう、慣れたね。もう、本番行きましょう。俺、もはやここが熱いんですよ。ね。俺はもう、これでくしゃみしてこぼさず言ってやりますよ。見ててください、さまつさん。もう一回出演のチャンスを。でももうねえけどな、本当に。終わったの終わったでしょ。おーいや、どうもそこに乗っていたと。としみつさん。昔僕らがやったくしゃみリクチャレンジというのを覚えてるんですよ。挑戦したんですけど、結局習得して、としみつはね、テレビにも出たわけですよ。僕はもうね、もう得得したわけですよ。そう。後々僕も練習してできるようになって、もう二人ともね、普通のくしゃみリクチャレンジができるということで、今回ワンランク上のやつ、熱々くしゃみリクチャレンジをしていきたいと思います。湯気が。湯気が尋常ではない。なんかもう膜できてるんですよ、牛乳が。今回こちらのカップに熱々の牛乳を注いで一口に含んで、それをここに置きます。で、くしゃみをして口から牛乳を吹き出さない。そしてさらにくしゃみで揺れたらこれが落ちて熱々になってしまうので揺れずに